皆さんこんにちは、よろしくお願いいたします。本日もドラゴンズドグマやっていこうと思います。ですね、ではではまたサイドの方から行きましょうか。なんか全然減らないような気がするんだけど、気のせいかな。再びアイザックを訪ねる。なんかアイザックさんのこれクリアしても次から次へと出てきそうな気がして、なんか嫌な予感がするんだよね。パーソナルクエスト、道を極めんがためエンブレムストーンの行方、ここら辺先にやってみよっか。これはずっとあれだよね、そこで持ち上がってるクエストだよね。これレンテンさんが、これ行ってみましょうか。思考でいいのこれ、先行勲章。うん、思考のジュエリーの元となるリングプレートの生産素材。うん、よくわかんないけど、じゃあ受注。レンテン、あ、そうだ、お前に言っておきたいことがあってさ、プレイポイントの使い方についてなんだけど。あ、プレイポイントか、全然やってない。実はプレイポイントショップって思考の、本当に思考でいいのか、なんか読んでて気持ち悪い。ちょっと調べてみよう。思考では、思考だね、そうだね、はい。思考の先行勲章ってのを扱い始めたんだ。これ結構すごい代物みたいなんだよ。まさに選ばれし各社しか手にできない一品って感じさ。詳しくはクラフトルームのソニアに聞いてみるといいぜ。俺よりずっと詳しいはずだ。なるほど、じゃあクラフトルーム行きますか。はい、飛ぶ。なんかえらい感じのアイテムでも作れるんですかね。リングプレートって書いてあったかな。ええ、はい。思考の先行勲章についてですね、それを手にできるのは極地でいいのかな、に至る志を持つ各社のみ、各社様のみと伺っています。しかしその進化は素材として利用することで発揮されるものです。思考の先行勲章を使って生産したリングプレートを鑑定交換を営むグレゴリーに渡すことで、彼が希少なジュエリーと交換してくれるでしょう。生産するリングプレートによってジュエリーから引き出せる効果が異なります。クラフトの際はよく確認なさってください。そうやすやすと手に入るものではないかもしれません。しかしそれだけの価値を持つ素晴らしいジュエリーであることは確かです。終わり？あ、終わり。すげえ気楽だった。話聞くだけで OK なのか。リングプレートの効能としてクラフトメニューからアイテム生産、素材、その他を選択。各リングプレートを選択し情報切り替えで、何？アイテム生産、素材、その他。アイテム生産、素材、その他、リングプレート、あ、これか。全然わかんない。思考の先行、あ、これか。セントのリングプレート必要数3、4、5それぞれだね。まあまだまだってことでしょうね、きっとね。わかりました。あー、そっか、ゴブリンズフラワーか。ゴブリンズフラワーって稀にしか出ないし、1個あたりの高いんですよね。すんごい高いんだよね。10万ぐらいしなかったっけ。そんなにしない？5ゴブリン、すん、あ、1個しかない。やっぱり希少もんだ。
99,000、ほらね、3個で299,000、うわーぼったくりって言いたいけど本当出ないんだもんね。まあ僕のおすすめはね、まあ出る確率は低いですけど、ディラン新総林のあの下の方に下ってたところね、に白いキメラがいるでしょ。あそこ入るまでにゴブリンが、まとめて6匹ぐらいが2箇所12匹ぐらい出て、ホワイトキメラの周りにも4匹ゴブリンが出るんで、それで出るときは出ますけど、さっき僕がやってね、5、6周して1個だけ取れましたね。なので確率は本当に低いので、当てにしない方がいいのかもしれません。はい、で減ってる？じゃあ今度はエンブレムストーンの行方、はい、白龍よりエンブレムストーンの調査を依頼されるので、じゃあ飛びますか。じゃあ一気に飛ぼっか、越見じゃなくて白龍様の目の前まで一気に飛びましょう。ではでは、ここでいいのかな。エンブレムストーンの行方、これは何もらえんの。王家紋章のメダル、そんなものよりは経験値いっぱい欲しいかなって感じなんだけど、よくわかんないけどいっか。受注、各社よ、道を極めんとする志を持つ者よ、エンブレムストーンの力をかすかに感じる。本来与えられるはずであったかの力、何時のものとするがよい。ん？ジョゼフからエンブレムストーンについて確認する。エンブレムストーンのことを聞きたいと、随分と懐かしい言葉が出てきたものだ。本来エンブレムストーンは白龍より各社に与えられるはずのものだった。それは厳しい鍛錬を積んだ各社をより強靭にする働きを持つ。しかしある時、何者かによって神殿から盗まれて以来一度も見つかっていないのだ。エンブレムストーンを使うほどの各社、あるいは使いたがる各社がそう現れなかったということもあって、いつしか忘れ去られていたが、白龍がお前にエンブレムストーンのことを告げたということは何か動きがあったのだろう。神殿にも情報が届いているかもしれん。レンテンあたりに話を聞いてみるがいい。出たー、たらい回し。じゃあ飛びますか。はい、宿泊。でレンテン、何何？エンブレムストーンだって？確かジョブごとに力を貯めていけるってやつだよな。ほう。それっぽい話だったら、ゴブリンたちの王、ギルスタンっているだろ？ほら、ホボリック洞窟で、ガラクタ集めしてる。そのギルスタンが何か見つけたって、ちょっとだけ騒ぎになってたらしいぜ。ほう。もしかするとそれがエンブレムストーンだったのかもしれない。ちょっとホボリック洞窟に行って、事の真相だけでも確かめてきたらどうだ？次から次へとたらい回しされるのこれね。ホボリック洞窟か。この子の猫耳？可愛くないかこれ。あまりジロジロ見ると、不審がられるので。で、あれでしょ？あいつんとこ行ったらどうせなんか倒してくれとか言うんでしょ？じゃあ、ホボリック洞窟なの？洞穴なの？穴って洞穴だっけ？靴とケツは違うよね。なんかこのゲームも統一性取れてない場合があるよね、たまにね。じゃあ行きます。一気に、あーまたアホな子がいるよきっと。こっちでいいのか。
すんげえ久しぶりだな。エンブレムストーンの行方。人、何の用だ。エンブレムストーンについてだと。うん、どっから聞きつけたんだ。最近手下どもがボルド鉱山の土の中に埋まっていったものを見つけた。価値あるものかと調べたが、うん、どうでもいい。各社にしか価値のないことは分かった。ここにあってもただの石ころ。お前取引するなら譲ってやってもいいが、あの石ころ欲しいなら頼みを聞くんだな。じゃあ頼みを聞く。話の分かるやつだ。頼みたいこといっぱいある。何を頼むか考えとく。また来い。え、もらえたの？なんとかなりましたね。はい、エンブレムストーンの入手方法。エンブレムストーンはゴブリン王ギルスタンが所持しています。各ジョブでレベル70以上になったらホボリック洞穴に住むギルスタンの元を訪れ、エンブレムストーンを譲ってくれるよう交渉してみましょう。エンブレムストーンは各社にしか価値のないものなので、何らかの要求と引き換えに譲り受けることができるはずです。各ジョブごとのエンブレムストーンのクエスト報酬としてエンブレムストーンを入手することができます。なお、試練を行う修練の祠では他の戦術試練やエンブレムストーンの試練を同時に受注できないので注意しましょう。何のこと言ってるのか全然わかりません。何これ。ジョブエンブレム試練アルケミスト。パーティープレイ不可、ポーン同行不可。アルケミストのジョブの証。お、俺これ全然意味が分かってないんですけど、これ何ですか。おー、やってみよっか試しに。せっかくここまで来たのだし。じゃあポーンちゃんたち、ありがとうございます。怖いなぁ、一人。いきなり一人は怖いなぁ。ギルスタン。あの石ころが欲しいんだな。なら、取引と行こう。修練の祠にスラボを向かわせるから、そこで聞け。修練の祠って、あそこですよね。スタート地点の、神殿の近くのとこですよね。わかった。どうしよう。まあ、じゃあ神殿の外からスタートしましょうかね。はい。はい、ではポンちゃんたちの声がしないとすごく寂しいね。どっから登るんでしたっけ。もうちょっと先。あ、ここか。すんごい久しぶり。あ、無視しといて行こう。で、何をするの。修練の祠だから新しい技でも教えてもらえるんですか。修練の祠に行きスラボと話す。スラボ、奥の部屋か。スラボって誰。ゴブリン。人間取引する。人間力。エンブレムストーンが欲しければこの先のオークたち倒してこい。頼みとエンブレムストーン交換だ。覚悟はいいか。早速試すかどうか決めろ。まあじゃあいつでも OK だ。王の望み聞くんだな。よしよし、奥にいる敵みんな倒せ。途中で倒れたりノロノロするのはダメだ。失敗して出直すとき、まあ声かけるなら付き合ってやる。ほーん、倒れるのはダメだ。はい。
こいつらがめんどくさいな。うお、確実に倒していくぜ。なあ、どこ撃ってんだ。なんか今一匹どっから出てきた。あとこいつ、え、ちょっと待って、奥から出てきてんじゃん。わかった、あ、ダメだ、こいつら突っ込んでくんのか。まとめてガンガンやった方がいいか、ちょっとダメージ受けても。あんまりやってるとダメだな、これな。そうですよ、トロトロやった。あ、なんだ、あ、そっか、スタミナ見てなかった。いててててて、いつもならスタミナ回復してくれるんだもんね。そうだよね。まだまだいるの。どうでい。遅いように見えて結構強いんだぜこの技。え、一体何匹出てくるんですか。これ最後っぽいっすね、どうやらね。で、スタミナ気にしながら行きましょう。あの強そうなやつ、いた、いた、あいつか。さあ来い、さあ来い。あ、弱かった結構弱かった。なんだ、やばいやばいと思ってたんですけど今内心。じゃあ報告ですかね。こいつか、スラボ。なんか汚ね肌してんな、おい。お前やるな、王に報告しておく。お前も王に挨拶忘れるな。で、ここで、うわ、また戻んのか。では、どうしようかな。ホボリック洞穴に直接、飛びますか。ね。これ、編集めんどくさ。まあいいや、飛ぼう。はい、やってきました。ちょっと話聞いて飛んで、ちょっと話聞いて飛んでっていうと、もう本当にこれはゲームは編集泣かせですよね。次から次へとカットカットカットって入れていかなきゃいけないやつ。はい、ギルスタン、取引完了だな。石ころ一つで邪魔な奴らを追い払えた。お前はちょっと働いてあの石ころを手に入れられた。お互い良かったよな。石ころ、エンブレムストーンは他にもあるぞ。別のジョブのが欲しければレベル70になって役に立てるようになってからまた来いよ。取引してやる。で、今度はレンテンさんに報告なんですね。一体何のものなんだろう、全然わかんない。じゃあ飛ぼう。もうめんどくさいからカットしなくていいや。宿泊、うん、ただカットしないとなるとずっと黙ってるわけにはいかないので、カットしないときには喋らなきゃいけないっていうね
こんだけの時間をカットするって結構めんどくさいでしょ、短時間なのにね。レンテさん、おお、守備よくアルケミストのエンブレムストーンを手に入れてきたみたいだな。早速確かめてみようぜ。他のジョブのエンブレムストーンも手に入れたら一度俺に見せてくれよ。うん、使い方わかんない。チュートリアル、エンブレムストーン。エンブレムストーンはプレイポイントを使って成長させることができる各ジョブ専用の装備です。専用装備、エンブレムレベルが上がることでエンブレムポイントを入手できます。エンブレムポイントを各パラメータに割り振り、お気に入りのジョブをさらに強化していきましょう。クレスト継承、エンブレムレベルが上がるとジュエリーにはめ込まれたクレストをエンブレムに継承することができます。米印、サポートポーンが装備しているエンブレムの性能はプレイヤーが所持しているエンブレムの性能と異なります。また解放していないジョブのものだった場合、効果を発揮することはできません。クレスト継承には成功率があり、成功した場合でも失敗した場合でも材料にしたジュエリーは、破壊されます。アイテムを使用することでクレスト継承の成功率を上げることができます。また黄金石を使用すると失敗してもジュエリーを破壊せず残すことは可能です。と言われても分かんない。装備できるもの？エンブレムストーンなんて欄はないでしょう。おー、分かんないなあ、いまいち。まずもらえたってことはここに来てるんだよね。これをアイテムボックス、入ってる？ん？拡張枠？違う、拡張じゃない。これか。これを一旦所持するところに渡して、武器じゃないんだよね、もちろんね。ジョブ専用でもなくて、あった、エンブレムソー、これか。あ、これのことか。これを装備することによって攻撃力が5から1に下がる。あ、今持ってるジュエリーがこれね、これがそうですね、物理攻撃5なので、これと引き換えに持つからマイナスだったんですね、今ね。じゃあ最大スタミナ36、これとエンブレムストーン交換してみましょうか。物理攻撃1プラス、魔法攻撃1プラス、吹き飛ばし力が2、チャンス効力が2、疲労効力が2、最大体力が40で最大スタミナが36から30に減った。へー、でこれも強化することができるってさっき言ってませんでしたっけ。おー、わかんねー、どこで強化するんだろう。クラフトか。クラフトで強化してってことが、こんなところで強化できるわけないもんね。おお、わかりました。じゃあ僕の場合は スピランと、あ、スピランだけですね、できるの。あとはい、でも増えてね、なんか増えてね、終わったかと思うと増えるね。ジョブクエスト、アルケミスト、求道試練、次から次へとこれもやってください、これもできますよっていうのを押してくれるんですね。じゃあ消費したからってどんどん減っていくわけではなくて、できそうなものをどんどん
やってくれるんだね、教えてくれるんだね。ただレベル94とか100のもの教えられても困るよね。ここら辺かな、ザ・ワーメキシ第一、ここら辺はじゃあやってみようかな。ぼちぼちでもあのメインストーリー入りますか。もうちょっとここ 3,4 回ね、サブクエスト、サブミッションで寄り道しちゃったので、ぼちぼちメインクエスト入っていこうかなと思います。やっぱりここら辺のレベルになっちゃうとサブちょっとこなしただけではレベル上がりませんね。90から全然上がってないもんな。はい、あ、そうかね。じゃあ時間的なものもありますので今日はここまでにしましょう。はい、ポンちゃんたちいないとやっぱりちょっと寂しいですね。はい、ご視聴ありがとうございました。また見てください。バイバイ。ここでチャンネルからのお知らせです。実写チャンネル、ゲームチャンネル各種、そしてツイッターアカウントへのリンクは動画解説欄に記載されておりますので、気になる方はぜひ動画のご視聴、チャンネル登録、ツイッターのフォローをよろしくお願いいたします。